ユーラシア大陸の両端に位置する日本とイギリス、直線距離で1万キロ近くあり、文化も異なっているにもかかわらず、両国には様々な共通点や類似点が存在します。自動車が左通行であることや、お茶を好んで飲むこと、代表的な点は何といっても島国であること、そして武士道と騎士道などが挙げられます。来年1月31日に EU を離脱する予定のイギリス、英議会は離脱条件をまとめた協定案をまだ承認しておらず、与党は総選挙で過半数議席を獲得して EU 離脱を実現したい一方、野党は国民投票の実施やブレグジットの中止などを掲げています。国民レベルでも離脱派と残留派で意見の対立は収束していませんが、イギリス高級紙デイリーテレグラフは先月30日付の記事で、 EU 離脱は古くからの友人である日本との貿易を促進させるいい機会という趣旨の記事を投稿しています。イギリスに進出している日本企業は966社、意外に少ない気もしますが、日本企業の進出先としてはヨーロッパではドイツに次いで多いんです。イギリスが一体いつどのような形で EU から離脱するのか、なかなか決まらないことに、各社とも今後のヨーロッパ戦略を描けないとして困っているのが現状です。日本代表として離脱に対する懸念を繰り返し表明してきたのが日立製作所です。インフラを手掛けるグローバルカンパニーとして存在感を高めようとしています。イギリスの国民投票直前の2016年5月には、中西博明会長が自ら英経済誌に寄稿しました。日本企業のトップの行動としては珍しく、かなりの危機感を内外に印象付けました。寄稿文では、イギリスが EU の一員であることが重要だと強調した上で、イギリスが EU に残留することを望むと訴えました。かつての同盟国で理想的なパートナーである日本と手を組み、 TPP にも参加すれば EU 離脱の影響は小さいということなのですが、この主張に対して様々な声が寄せられているようです。素晴らしい意見じゃないか、よくぞ言ってくれた。私たちはすでに日本と取引している。日本と取引するために EU を離脱する必要はないでしょう。俺も EU よりも日本といい関係を作った方がはるかに有益だと思うよ。おそらくはインドも私たちの味方でいてくれるはず。イギリス人はまず日本語の読み書きを勉強するべきだ。とは言っても外国語の勉強に価値を見出すことができない。今の教育システムではそれはありえないけど。面白いアイディアだと思う。ちなみにプライムビデオとかネットフリックスの映画とかを字幕付きで見てれば覚えられるよ。日本は EU と世界最大の経済連携協定を結んでる。それだって長い時間をかけてまとめていったわけだけど、ジョンソン首相は短期間で日本と交渉できるのかな。 EU にいる時でも多くの国とより良い条件で取引できてるのに、新生イギリスが取引を始める相手として日本はうってつけだと思うが。日本は歴史を見れば大親友というわけではないかもしれないけど、それでも経済的な大国として君臨している。海外にいる遠い親戚みたいな関係かな。 EU はすでに日本と協定を結んでる。日本の自動車メーカーはイギリスの工場はもう必要じゃなくなるんだ。僕らは本当にヨーロッパから抜け出す時なの？ EU にとどまるように日本は繰り返しアドバイスしてたんだけどな。この記者に同意する。離脱の利点を説くメディアが少なすぎて嫌になるわ。日本がイギリスから購入したいものなんてあるんだろうか。車はこっちに工場を作ってるくらいだし、パソコン？
日本は世界の電子機器を長らくリードしてきた国だ。ウイスキーか？それが一番可能性が高いかもしれないな。なぜ今まで日本企業がイギリスに投資してくれたのか。それはイギリスが EU の一部だったからだ。日本の大使は何度も離脱しないよう警告してたんだよ。うちの会社がこの前日本でイベントを開催したんだ。その時は500人以上の来場があったし、利益も100万ポンドに近かったよ。どこの世界の日本の話をしてんだよ。現実世界の日本はとっくに EU と仲良くやってるっていうのに。やっぱり独立してやっていくべきなんだよ。日本のように取引したいと思ってる国と仲良くやっていければそれでいい。コメントは以上になります。皆さんからも感想やご意見がいただけると嬉しく思います。また動画の内容がいいと思った方は高評価、チャンネル登録していただくとさらに嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございました。明日もまたお待ちしてます。